地名1文字ナンバーは日本のナンバープレートにおいて1987年までの地名表示の方法に基づき都道府県名が漢字の頭文字1文字で表示されているナンバープレートの通称である同一地域で登録時期の違いによりナンバープレートの地域名表示が異なるバスの例左は1987年までに登録された車両で地域名表示が 宮一文字、右は九百八十八年以降に登録された車両で地域名表示が宮城二文字である。九百八十七年までに払い出されたナンバープレートについては、基本的には払い出された地名が頭文字一文字で表示されていた。ただし同一都府県内に自動車検査登録事務所を新設した場合、その自動車検査登録事務所の地名表示は略さずに、 表示され、同時にその都府県の運輸支局の地名表示も略さない、表示に変更された。1988年初頭より、表示方法が変更され、全国すべての運輸支局で地名を省略せずに、表示するようになったことにより、この地名一文字のナンバープレートは新たに、払い出されなくなった。よって、現在下記のご当地ナンバーを除く、 地名一文字のナンバープレートが付けられている車は1987年までに登録された車両である。なお、2006年以降、新たな地域名表示、ナンバープレート制度により、堺柏の地域名表示のナンバープレートが払い出されるようになっているが、これらは地名を略して表示したものではなく、上記とは異なる制度に基づくため、地名一文字ナンバーの範疇には含まれない。 以下の一覧では、正式読みと、属称等、それに対応するフル表示も示す。対応するフル表示、そのままフル表示にしたナンバーがない、または、軽自動車のみで使用されたもの、愛など、は、変更後のナンバーをカッコ付きで示す。は、軽自動車の木、黒ナンバーのみで使用されたもの。福島、山形、山梨、福井、愛媛、長崎、大分、宮崎の、 各運輸支局については、地名を頭文字1文字で表示すると他運輸支局の頭文字と重複するため、制度変更前から、地名は2文字表記である。また、島根運輸支局は管内に自動車検査登録事務所はないが、地名を島1文字で表示すると隣の鳥取運輸支局の鳥との見分けがつきにくいため、当初は遺体時の島で表示し、 後1963年10月15日に、島根の二文字表記に切り替えられている。ありがとうございます。